あ、宝山寺まで。すごい人。まあ、京都無償大学の授業として、まあ、お話を、はい、あのしながら公開をしてみたいと思います。270何回目かの授業なんですね。で、イフについて、はい、どういう角度からまず研究したいと思ったのか、はい、まずそれをお話しいただけますか。はい、ですね、今池井区っていうのは、京都大学の内田先生たちが、やってきてる分野で、欧米で今研究が盛んになっているんですけれども、この音楽を止めてもらえませんかと言ってくれますか。このスピーカーから。そうですね、こういう本で王っていう、はい、そうですね、これはまあ触りの本なんですが、私はこの内田先生はどちらかというとこの池方が池井府という略になるんですけども、まあ、内田先生はどちら統計ベースでやってらっしゃるんです、文化心理学ですからね、はい、で私の方はインタビュー、質的なインタビューで池井府、日本の池井府を対象に調査をしたいなっていうのは思ったんですね。すみません。もともと花村千佳弘さん、はい、普大のね、はい、大阪府立大学、そうです、そうです、アーティストでもある、はい、でやっぱりの方とはつながっていまして、でその時に著作を出されましたよね。はい、でその時の私ヒューマンスケールを超えて、そうです、ね、ボリュームをここだけ小さくすることできない。できない。申し訳ないんですけど、はい、はい、はい、しょうがないね、はい、そうです。で、それで、ね、一度私その時にお話聞いてる立場でその時いたんですよ。で、花村さん、花村しかしもさん、うん、で、まあ、そうですね。で、この前須田さんにお会いして、どういう時に池井府を感じますかとか、そういうインタビューをさせてもらった時に、鎌田さんのお名前が出たんです。で、ちょうど鎌田さんの本を私読んでたんです。神道と何かっていう、で、ビビッと来て、でご紹介できますよって須田さんがおっしゃってくれたから、ここで今日会わせているって背景で、私はもう何十年も前から神道はイフの宗教だっていうふうなことをずっと言ってきた、はい、で、かしこみかしこみ申すっていうのは神道の根本精神で、イフなしに神道は成り立たない。じゃあ何に対するイフかというと、神に対するイフなんですが、はい、神っていうのは血はやぶる神、ものすごい霊をみなぎっているものに対して神の池イフの念を感じるということが始まる、はい、だからその神とは何かという須田さんが取っているような石神もあれば、水の神様、今回いろんな洪水をもたらすような水のような力もあるし、津波に向かって押し寄せるようなものもあれば、火山の噴火になるもあれば、はい、さまざまなその自然現象として、こう現れてくるような、こうアラブル自然現象、はい、こういうものをアラミカマと言ったり、はい、チハヤブルと言ったりします、はい、同じやつでいいですか。私鳥で、うんうん、そういうチハヤブル、アラブルこうものたちっていうのは、その神道の中で根本的に、私も動画撮っていいですよ、イフ・イケイのね、
念をもたらすこうもの、これに対するまずは畏怖畏敬を持つものに対して、私たちのこう生活に幸愛をもたらしたまえという祈りだと思うんですよね。畏怖の念をかきたけるものに対して、恐れ慎み賢みももうして、そして、それが大いなるこう荒ぶる力も人間にとって幸いにこうなるような恵みをね、もたらしたまえということを祈る。イケイフっていうのがなぜ私たちに必要なのか、そして今日の必要というよりも仕組まれているので、仕組まれているってことです。必要とかっていうね、I need なんとかじゃないですよ、必要じゃないですよ、もうセンスオブワンダーっていうのは、はい、ニードで生まれてくるものじゃないですか、にじみ出てくるものだっていう、なんかそういうこう、例えばもう絶景のなんかを見たときに、はい、みんなが、はい、口をあふれ上げて、そうですと言ってしまうような、言葉をない、はい、表現もできない、はい、そういう瞬間ありますよね、はい、ありました。そういう瞬間っていうのは必ずあるわけですよね、はい、で自然界がもたらすものが一番大きいものだと思いますけれど、そういうその神秘不可思議みたいな、何でしょうか。あ、飲み物はですね、マンゴーラッシー、あ、マンゴージュース、あ、インドネシアだから、はい、マンゴーラッシー、ラッシーっていうのはあれ、ココナッツが入ってる、そうです、そうです。私もマンゴーラッシー、ラッシー、ラッシー、あのココナッツが入ってるやつね、はい、このビールがお二つと、一応インタビューシート書いてきたんですけど、出しちゃっていいですか。ちょっとこれをこう書いてきまして、1番から2番、ちょっとお願いします。じゃあですね、まあ、それに沿って、話していきましょうかね。はい、畏敬と畏怖の違いは全然私にとっては違う。畏怖というのは、大いなる巨大なるものに対して、まあ、賢しというのか、恐れかつ、見上げるというのか、恐れるものに惹かれる思いも持つ、まあ、ルドルフ・オットーという宗教哲学者の言葉を使えば、ヌミノーゼ的なもの、はい、畏敬というと、それに対するこの感謝の気持ちが入っているので、私にとっては第2段階、第1段階に畏怖がある、圧倒的なその力のエネルギーに対するこうもう言葉もないようなものの動乱の、はい、言葉を超えたこの自然の持っている、あるいは何か出来事が持っている圧倒的な力に対して比例伏してしまうような、同時にそのひれ伏してしまう力は恐怖をもたらすことがあると同時に魅惑をもたらすこともある。魅力です。引きつけるというですね、魅惑。これをルドルフ・オットーというのはヌミノーゼというか、でこの宗教の、体験の根幹にあるのはヌミノーゼ体験だと、畏怖と魅惑という、でそういう畏怖の念は2つの側面を持ち、恐怖みたいなものをバーッとこう圧倒的な力で
我々のこう人知や人力を超えてしまうようなヒューマンスケールを圧倒的になぎ倒せするような破壊力もあるから、それは当然恐怖にもなるね。だけど火山の爆発なんていうのは火砕流にはですね、圧倒的な恐怖をもたらすだけではなくて、そのものすごく恐ろしいんだけど、それを引きつけるような何かものすごく魅力というのが、なんかこうこれは何かっていうような、なるほど、センスオブワンダーをね、かけたりする神秘性とか魅力とか、そういうの神秘性ですよね。まあ、圧倒的なこの世のものとは思えないものが持つ神秘性。私はそのイフがずっと子供の頃から、イフの感情が自分の感覚にあって、イフなるものを求めていると思ったんです。幼少期からすごい、これっていつ頃からもう物心ついた、物心ついた、物心ついたという鬼を見ていたので、まあ、鬼は私はイフの対象だったので、圧倒的な巨大なモンスターみたいな存在が私の目の前にそびえ立っているのを見て、イフの目に駆られるっていうのは自分の原体験ですから、イフなしに私自身の人生はない。それとあの鬼ってどんな感じしてるの？巨大な存在であり、宇宙の深淵みたいな大きな暗黒の宇宙の深淵みたいな力。それは感じたような何歳頃かって覚えてました？もう子供の頃からです。子供の頃から、実際ぐらいまで、古事記を読めたね。だから物心ついて3、4歳ぐらいから10歳ぐらいまでですよね。はい、まあ10歳で古事記を読んだ、10歳。だからイフとイケの違いっていうのを、イフは圧倒的な力によってもう比例をしてしまうというか、投げ倒してしまうようなものに出会うことですよね。その時に表現しがたい感情、はい、でしかそれは恐怖というものをもたらすと同時に、魅力っていうか神秘を感じさせるような、だからその神秘を感じさせる力が徐々に畏敬というものへスライドしていくんだというのが大事だ。だから現象的な感情はイフだ、第二次感情が畏敬だ。だから畏敬神道はイフを根幹にして、それを畏敬に変えていく、畏敬のところで神として恐れを敬うという、はい、今日の映画の祈りの美があるわけです。つまりそれを感謝に、ね、変えていったり、神様に恵みをもたらしさまえということを恋に願ったりするようなものは畏敬の表現で、神様と取引と言ったら悪いけれども、自分の精神誠意をこう捧げつつも、恵みをね、自分たちの社会や自分たちのコミュニティ、また家族ファミリーにもたらしたまえというようなことを願う、それは普通の感情ですよね。それはイフをもとにした畏敬の面というものをやって、なるほど、明確に分かりやすい。で、日本の文化思想の中でこの畏敬の念は、神道の中では賢み申すという祝詞の言葉に端的に表現されている。かけまくもかしこきいざなぎの神とかね、急ぎ払いをするということも、大いなるものの前に立つときにこう身を清らかにするというか、自分自身の慎みとしてもそうですし、清まる正直さとか誠を尽くすとか、そういうような自分の私利私欲っていうものを全部脱ぎ捨てて、そしてこう子供のような子供の姿で、まあ、今日も話に出ました正直さとかですね、謙虚さとか、そういう心を正直さとか伊勢神宮で書いてあったので、神様のようにこういうお使いしていくとか、お使いしていくという心が信仰の根幹をなす。祝詞の中に「かけまくもかしこき」は「かしこみかしこみももす」という言葉の中に、ただ授業しているわけではなくて、それを言語で表現すると「かけまくもかしこき」や「かしこみかしこみもす」という言葉になる。それは祝詞の定型的には必ずその頭と
おしまいに、はい、そういう言葉が出てくるっていうのは、イフ・イケイなしに神道儀礼は成り立たない。逆にも仕組みも入ってるんですよね。必要というのも最初からもう入って、あの、もうちょっとだけ付き合いだしてよう分かってきたけど、極端に言うと、すごいね、ベルクソンがエラン・ビタールって言ったでしょ、生命の飛躍、はい、創造的進化の、うん、もう神道の中に、そういう創造的進化に響くものがあるから、あのこう生命の飛躍ですよ、うん、そういえば意を感じるっていうのは、うん、生命の飛躍、だからその、あの、私たちの生命感情をうわーっとこう嗅ぎ立てるんですよ、はい、あの驚きとともに、あの、もう圧倒的な力で、その生命とか存在っていうものがどんなに大きな力で動いているのか働いているのかっていうふうなものを根底から突き上げてくるようなのがイフだ。でそのイフは自然界の中にあるものから発して、あるいは存在というものが存在することの根底にイフがあるので、イフがない、あの、うん、ありようっていうのは根本的にないと私は思ってるんですね。だからイフは言ってみれば存在論の核にあるので、で、異形とかってなると宗教儀礼とか、文化っていう領域になる、で生命そのものはイフにやっぱり貫かれるというのか、突き動かされる、もう言葉なし、そういうものにね、例えば台風がやってきた時に、台風が好きな子っているんですよ、私もそうでしたけど、スイッサーって映画見た、いえ、竜巻に惹かれる竜巻フリークの男たち、女たちの話だけど、竜巻という現象は人間とか吹っ飛ばしていくんですよ、はい、すっごい被害をもたらすんですよ、はい、台風も同じじゃないですか、はい、でもそういうものに惹かれる人間っていうのは、私は、あの、素直に自然に素直だと思う、なるほど、つまりそれはこの自然界が引き起こしてくるこういう現象っていうのは、どっから立ち起こってくるね、この圧倒的な力、人間ヒューマンスケールで考えれば、私たちの生活基盤なんか全部壊してしまう、今起こっている洪水だってそうですけど、壊してしまう、その圧倒的なその力っていうのは単なる水だけの力じゃないでしょ、雨をもたらす風とか、あるいは、その気温だとか、いろんなものがこうそういうものを引き起こしていく相互作用の中の結果として、ものすごい集中豪雨みたいな、線状降水帯みたいなのがいて、あの時のトークのやつ、まあ、温度や、まだまだまだ風、気流みたいな、まあ、そういうものを抜きにして、そういうものにならないわけですね、うん、でもそれを受けるものはピンポイントで自分のところやってくるわけで、やってきたものにとってはもう熱すぎて飛ぶんで、もう板工事はしなかったり死んでしまうのかこのままと思ったりする。でもそういう圧倒的な力にこう目の前にした時に、人間はいかに自分が小さいものであるかということと同時に、いかに大いなるものが目の前にあるのかということを思い知るわけでしょ。これは生きるというか生命とか存在ということの根幹にこういう大きな力があるんだなということを、あの、に震撼させられるわけですよ。震撼させられるんですね、はい、そうなの、そうそうそう、嫌をなく、嫌をなく、これはニールじゃないですよ、嫌をなく震撼させられてしまって、もうそうならざるを得んでしょう、こんな、あの、大きなあのものを前にすると今震える感じですよ、まさに震えちゃうわけですよ、体が、もう心もなんかで、その第一次体験というか第一次感情というのはイフのね、念とかイフの感情が、でそれが少し静まってきて、少し、こう反省的考察、反省的に捉えられるという状態になった時に、これが、あの、
大きな圧倒的な自然界の力だとするならば、それがどうか私たちの社会や家族、ファミリーや周りにですね、幸いになるように、うん、なるほど、それはあの畏敬ということになり、敬意ですね、はい、リスペクト、はい、そしてそれを大切にして拝む、祈る、それそういう力をね、こう見られて大切にするのが、私たちは謙虚に生きていきますよという誓う、その自分たちの身の振り方を反省する、まあ、そういうふうなことになっていくと思いますよね。先生がおっしゃったんですよ、戦争ワンダーの言葉が書籍でも今日でもすごい出てくるんですけど、戦争ワンダーは一緒かなの200ワンダーですね。200ワンダー、イフとあのイフと200っていうのはルミノーゼという、もちろんあのピュアランドの映画で、サンセルワンダーっていうのは美しく言えばですね、夕焼けとかものすごい綺麗な虹が、三重の虹が出たとして、夜中に三重の虹が出て真ん中にお月さんがあったりすると、なんて美しいのっていう、こんな不思議なね、あの虹とか満月のね中の、うん、こんなあのチャンスオペレーションというか、こんな偶然の機会みたいなものは、ね、偶然機会ないみたいな、そういうような見た時に人間はあの非常に神秘を感じるんですか、オーロラだってそうだと思うんですけど、そういうただただ圧倒的なイフをの念にね駆られている時もあれば、乾杯乾杯です、どうも、あの圧倒的な今の年に比べているのもあれば、あの不思議とか神秘っていうものが、はい、まさにレイチェル・カーソンの方に、はい、すごい分かりやすいですね。同じことではないですよ、難しいことではない、それでね、このですから日本の文化や思想の中で畏怖畏敬なしに成り立っていない、もう全てそこからそれは神として表現されていて、それを大事にしながら、それが自分たちの恵みにね、だから本当に丁寧に繊細にその神の力を逃さないというような心が、いろんなものによって、あの丁寧な料理、料理であるとか工芸品であるとか匠の技であるとか、いろんなものがあるとかですね、でこれで大体1位、はい、で個人的な畏怖畏敬体験というのは、まあ、鬼の体験ですが、先ほど言った巨大な存在が目に見える、で言えるものはそのものはどこにもいないよって言って否定されて、うん、でそれが自分にとっての一番あの大きな問いかけで、子供とかも自分が見える世界は人と違う、違うのは一体何なのという問いですよね。それが小さい頃からって結構長かったんですね、ずっと鬼が感じて7年間ぐらい、7年間ぐらい、でもしょっちゅうじゃないですか、それって何でしょう、見える感じですか、なんか見えます、見えます、え、見える、シックスセンス、センスだったかな、シックスセンシスだったかな、この映画が上映された時にその子供が、まあ霊が見えるわけだよね、私は霊とはあの思ってなかったの、まあ、思ってもいないし、霊と言えるかどうかっていうのもちょっと、はっきりしないので、私にとっては霊というよりも違う次元、この我々が生きているこの三次元のこの世界じゃない次元が見えるっていう感じですよね。だからその時の入り口に立っているのが巨大なモンスターの鬼という、鬼がその巨大な異次元の門番みたいな役割かな、そんな感じですね。それでそこに深淵、宇宙の深淵みたいなもの、
のを感じる。まあそこで知り合ったんです。鬼ってどういう似姿とかされてらっしゃったんですか。自然物のようなものとか。とにかく巨大な姿。巨大な姿。巨人ですね。インド関係。というのが自分の個人的な異物体験ですね。なるほど。で、イケアというのは、まあ、それは人間ヒューマンスケールのヒューマンサイズになっていると尊敬、リスペクトというぐらいになるから、1902年の頭まあ、そういう関係でいろいろこう優れたものに対する尊敬の念というのはいろんな形でありますよね。リスペクトはでも私にとってリスペクトは身近なヒューマンの中のものであって、スーパーヒューマンというか人間の枠を超えるようなものが皮膚異形のね本源だと思ってますから、もともとはそっちから来るので、尊敬というレベルはやっぱこう狭いっていうのが枠組みが小さいようなんですね。で、精神性宗教性については私にとっては異物異形というのは人間が感じたら、先ほどルトルフォットの耳の腕ということを言いましたけど、神秘体験とか宗教体験の一番根幹にこの異物みたいな感情はあると思ってます。異物異形が、異物異形なしの宗教性っていうのは本当にあるのかな。神というものはキリスト教の人にとっても、ユダヤ教の人にとっても、イスラムにとっても絶対的に圧倒的な存在で、超越する。で、神道のサイドにとっても、それは火山で爆発として現れたり、台風として現れたりするような圧倒的な自然現象として、それを吸収していくような大きな力を出すというのが、やっぱ圧倒的なんですよね。ヒューマンスケールを超えてしまうんです。でそういうものが宗教性の根っこにある耳の税的なもの、なので私にとっては今の生き方は宗教ともうガチ重なっている、で神道の人と自然崇拝にナチの滝を見て圧倒されませんかね。そうですよね。あの滝の下に行けると思いますか。いや行けません。死にます。死にます、うん、でもあのものは夏の滝は持ってる圧倒的なこうで遠くから見たら美しいんですよ。距離感ですか。近くで見たらですね、ものすごい燃えるよ。でもあんな美しいものはないですよ。っていうのは沖から見るとですね、ランドマークになるんですよ。山から来た 天からね、何か天津清水と神道では表現しますけど、はい、天からね、真水が、はい、落ちてくるような白い山口県に行った時にお話しして、はい、美しいですね。で不思議で、もうまさに戦争もあるんです。戦争もあるんです。神秘そのもの。月に1回ぐらい。あの天井からこうね、水がこう飛来してくるようにしているみたいな。そういう光景を、熊野の、漁船でね、縄文時代からこう、魚を取っていた人たちは、そういうランドマークで見てるんですけど、なるほど、はい、それは神様としてね、あそこに祀られるのは当然でしょう。なってきますよね。だから巨大な岩があるとか、諏訪さんは岩が好きですけど、岩だけじゃなくて木もあれば、滝もあれば、泉もあれば、湖もあれば、いろんなものですよ、都市に自然として現れる。そういうものが持っている不思議な神秘力というものを感じれば、その神秘力の根幹にね、威風を掛け立てるものがあるのである。で、私たちのヒューマンサイズに近づけて理解できるようなサイズまでこう変換できるものが神秘ですよね。だから威風って言ったら、まあ
もっとこうなんか訳がわからない、うん、カオスかもしれない、うん、神秘って言ったらカオスよりももう少し人間的じゃないですか、うん、ちょうどコロナかかったから3年前に出すシャンプルです。 ありがとうございます、はい、失礼します。あの学部長のね、信徒の専門家にね、桜井という部下、まあ、そんなようなことなので、合わせたり、イブ・イケイによる行動変容、まあ、私の行動はイブ・イケイから始まっているので、私すごいそのエピソードが一番聞きたい、どういうふうに人生に向かわしているのかっていう、まあ、イブのない我が人生はありませんね。あのいつかのもう本ですでに書きましたけど、魔に襲われたことがありまして、魔、悪魔の魔、ま、それはもうあの呪殺魔教論という本にも書いてあるので、まあ後でまた参考にしてほしいんですけどね。で、ある精神分裂病学者は、はい、その私の体験、書いた体験を、まあ、いい乖離性なんとかなんとかというふうに、あの、表現した、あの病名をつけましたけど、なぜ言うに、そういう愛術くのっていう。単にですね、それは学問的には問いかけで出してきます。で、なかなかそこまでいかないと思うんですよ。まずやり方って大学ね。なんで最初行った時はこう、イフって寝てるだけやん、うん、何だろうと思った時に、ないイフなきに生命はありえないと僕も思ったんです。ちゃんとしてる選手って触るでしょ、うんうん。あの登山家だったら崖から落ちたりね、うん、した時の状態に近いと思うんだけど、ラインホルト・メスナーとか、だけど必要だっていうより普通にいじみ出るいう人か、そういうのを見たらなんかこう魂が震える要素ってやはりあると思った時にそれは何だって思ったんですよね。私は生命意識に行ったら、でちょうど文献がこういう、まあ、イフ・イケの研究が徐々に盛んになってきちゃって、ニーズがどうかなと思った時に、まあ、これだな直感的に思ったのがイケイフ。でイケイフって普通の、あの、まあ、感情じゃないっていうのは、まあ、当然なんですけど、やはりその人を何か変えさせる力、もしくは滲み出る、あの操作されて人間の文化の中で操作されてアミューズメントとかそういうわけじゃなくて、本来から生命とは何かっていうのを理解したいときにやっぱりイケイフからの切り口でアプローチする研究ができないかなって思ったのが根源的なところです。感覚として、まあ、今の学術研究は、まあ、ヨーロッパから来てるっていう意味であるんですけど、じゃあそれが日本だとどうかなって思った時に、このインタビューとか津田さんとか、まず質的インタビューでやってみて、じゃあ本当の意見いくっていうのは人の言葉から発せられた時にそこに何が生命力と乗っかってるんだろう、それをまず大事に抽出したいっていうのが今日の思いで、東京から突然来たっていう真相です。でもそれはあの東京都市大学、はい、の大学院何専攻、ですね、環境情報学、環境情報学、環境情報学研究科の、ライフスタイル研究室、ライフスタイル研究室の修士論文ね。そうです、で、イケイフがどういうふうに私たちの人生をもたらし、どういうふうなあの人生に対して、生き方に対して影響を与えるかっていう、そういう解明をしたいっていう、そういうような今思いを持っているんです。それが、まあ、こういうインタビューを通して抽出できれば
いいんですけれども、今それの取り掛かりをしているっていうところで今維持つけているんですね。私も成功とかして私から見ると大変本質的な重要な問いだと思うんですよ、はい、まあ、そこをこう、まあ、学術っていう面目を使って、まあ、直接挑みたいっていうのが挑むっていうのもちょっと疑わしいんですけど、まずそういうところからいろんな方の意見のやっぱり印象を持ってたり体験があるので、それを皆さんに聞いていたときに、あのやはり先ほどの普遍的なところと、あとやっぱり個別性、あの鎌田先生の鬼っていう連帯とかやっぱり個別性があるので、それをその、はい、まあ、集めたときにどういうことが抽出されていいのか、それを集めたときに、まあ、少しでも日本人の衣服を楽しめる中核要素、もしくは池になる先ほどに、まあ、衣服があったら池にならなってくる、そういうグラデーションとかそういうのをつかめればいいかなと思ってるのが今の現状。当然これからインタビューとかしていくと違う、あの人たちもいらっしゃると思うので、うん、情報工学、情報工学、環境情報工学でもある。環境情報工学、はい、うん、あの環境っていうのについてるのはどういう、どちらかというと環境学の方です。環境学の方が近いです、うん、環境学っていうのはどういう学の、環境学は、まあ、例えば自然教育とか、人間の環境だったりとか、あと生活環境とか結構幅広いですね、それが生活環境にライフスタイル、人がいろいろ変わっていたりとか、そういうこともこう結構幅広いんです。で、私はあの社会人で働きながら自分 の課題を持ち込んで、それを研究対象にできるっていう、そういう結構融通の利く研究室なので、あのその今の都市、都市大学の研究室なんで、そうですね、でライフスタイルで、なんか生き生きっていう感情、もしくはそういう面持ち、もしくはそういう感覚がどういうふうに要はライフ生き様に現れているのか、それはもう一つのライフスタイル、その人の、 あの生き様、生き方を楽しめる何か、そういう捉えた時にそのライフスタイルになるっていう、それがその人の環境を作ってきてるっていう、そういうような、まあ、解釈とかですね、うん、それはあれですか、もう、うん、今1年生、2年生、今2年生、2年生、うん、で12月に提出、うん、いや、これから3年ぐらい、え、かけて研究を、こんな時間かかる、うん、修士課程に2年だったら、あ、修士とドクター、修士とドクター合わせて、治療院と、あ、博士にするわけ、そうです、修士論文にあるんで、博士論文の方に後期からそうです、そうです、そうです、だから修士と、あの博士含めて、まあ、4、5年かけてやっていくっていう、で今2年目なんですけど、2年目に修士論文は書くんだ、そうですね、それはどういうテーマで、イケイフです、それもイケイフ、そうです、博士論文も基本的にそれをイケイフをコアにした内容で、ライフスタイル、あの、はい、あの遊びで待ち合わせしてね、本人ゾロっと来てじゃあ博士まで行くわけね、2人で残されて結構あ水飲みながら、そこでいずれその内田先生とかにもやはりいろいろ交流持ったりとかしていきたいって思ってます、ね、そう、それそれで、まあ、文化心理医学だから、うん、あの医学、うん、文化心理みたいなね、そうですね、まあ、米国と日本の教育が多いから、うん、はい、うん、で私は日本における意見を選択でまずアプローチしてるんですけど、当然あの文化差っていうところは、あの文化
あの心理学のとこで内田先生とか捉えてらっしゃるので、ね、そして何それ私の観点は宗教学が一つの観点で、ね、もう一つは生物学です、ね、生物学ですか、ね、その時になんか、ね、進化生物学、うん、進化生物学的に進化論的にね、イブというのは一体どんなものなのかっていう今先ほどおっしゃった内容です必ずあると直感はしてるんですが、はい、でも、進化論っていうのは DNA の研究、遺伝子の研究までいかないと科学の研究じゃないから、はい、長さが違ったりしてくる、まあいわゆるダーウィンの進化論なんかは科学的な仮説と人は出てきたけど、はい、それをさっきと証明するようなエビデンスはないわけですよね。で系統図まで書いてでそこは分類でできているけれど、でもそれはこう遺伝子レベルでゲノムとかでその証拠まではいってないから、その辺のこう、サイエンスの領域に接続するようなイフが、生物学とかね、進化とか遺伝子とか、つまりその遺伝子の変化みたいなのが、に必ずなってると思うんですよ、イフが。それは多分ありえると思います。微細なところで多分遺伝子がやはりこうなんかインパクトで変化するってその現象だと思うんですよ。それがまさに現象たらしめるものってそれしかないとは思いますね。まあその方が突然変異が突然変異として生まれるってことがどういうことかな。で、トラウマというのは、はい、ことによると、それにもつながるかもしれないな。つまりその戦争の基準なんかが、このあるその遺伝情報なんかを、遺伝子情報なんかを破壊したりして、それが子供に引き継がれたりもしさ、そんなのもあって、そのトラウマというその精神的なダメージの問題が、遺伝子レベルでも変化、ゲノム変化を起こしていて、そういうものがこう何かの違う体制をもたらすような要求になる。なるとするならば、そういうような変化がね、人類や生命の中でもたらしてくる力っていうのは、何がじゃあ進化の動力のきっかけになっているのかということを考えると、環境の変化が一番大きいという意味じゃないですか。今日は、はい、生き延びるため、はいはい、それから隕石の言葉を見て、友情の深い環境変化が起こったときに、その中でこう生き延びられるサバイバル戦術をこう取るみたいな、だったら戦争があろうが、大破壊があろうが、カタストロフィーになろうが、その中でこう、その中で生き延びて、生きていくために、サバイバル戦術として、遺伝子を組み替えるみたいなことは何かのこう読み解く力です。そうですよね。まあそれは哲学的に言うとベルクソンのエラン・ビタールみたいになっちゃうし、科学では遺伝子の違いとしてね、それをこう遺伝情報として伝えていくっていう。思い出したんですけど、環境に適応するってことはどういうことなのかっていうことですよ、ライフスタイルとして、はい、ライフスタイルというのを生活様式というふうなヒューマンサイズで捉えるんじゃなくて、生命が環境の変化にどう向き合って反応していくか、生き延びていくか、もっと根本的なところを捉えるとね、はい、ライフスタイルです、はい、生命現象のスタイルですね、形、ありよう、それをもっと大きい問いかけになるから、
そうですね、まさにそうですね。それが私はそこまでつながってるだから、この問題は、生物学者を埋め込まないと、本当は解明できないじゃないかと思うんですよ。で、そういうところまで、視点をね、生物学者に、ある種生命のセンスオブワンダーだと思う。生命進化を引き起こしていく。はい、まあ、さっきも言った、恐竜が絶滅するという大変化が起きるというのは大環境変化が起こって、あんな巨大なものが、もう巨大な生き物をね養うためにどれだけの植物が必要だったか、あるいはどれだけの肉が必要だったか考えると、ものすごいエネルギーを消費しているわけであるし、環境破壊を必要にしているようには、恐竜の存在するものが環境破壊になる。当時はかもしれない。12月ないね。でもまあ、どれぐらいいたのか知らないけど、生きていたわけでしょ。数千何百万年か生きていたという、かなり長期に生きてもいて、そんな食べるだけの環境があったわけですよね。それを維持できる。だけど、隕石とかと言われてるけど、巨大な隕石は、そして食べ物もなくなって、人類もこういういずれ食べ物がなくなってくるという時が迎えるかもしれない。そうした時にどういうね、次のサバイバルを成し遂げていくかっていったら、進化するしかないと思うんですよね。その形で、そうですね。去年は大正解だったの。平岡神社の宮司呼んできてすごかったの。そういう意味では、みんなも温まれた感じ。なんでしょう。これの人つらこれ進化の問題ですね。人文系と来てくれてサイエンス系というものを行動生物学とかつないでいく、心理的だようで生命現象的な、心理現象じゃない、多分これを超えていると。今日のお話はそこにまで踏み込んで、まあ、私はそうずっと思っていたし、それをいずれ解明できされるだろうし、科学者たちと思っているんですけど、いや非常に興味深いですし、宮司が来た時は58人入ったから超えてますよ、本当に。だからまあ、すいません、ちょっともう先に失礼していいですか。はい、みんな帰ります。あ、帰るというのは自宅に帰られるんですね。はい、はい、先生は宿に帰られるんですね。はい、こちらもホテルで、はい、ホテルです。じゃあ先生、明日8時過ぎ8時過ぎ、じゃあ8時過ぎに8時過ぎか8時半かどっちがいいですか。8時半にしましょうね。8時半がいい。はい、今の場所は降りたとこらへん、どこ降りたとこ、あそこね。はい、はい、分かりました。ミカは練習しますもんね。荷物重たいから、荷物重たいから持って帰ってくれっていうが、一回宿に行きます。行きます。あ、すいません、最後写真撮ってもいいですか。はいはい、イヤブエとかを、持って行ってくれて、ある程度積んでいきますよ。はい、はい、積んでください。はい、ところがそのね、袋がないんですよね。袋、入れる袋ね。あ、